神話になれ。青い風が今胸のドアを叩いても、私だけをただ見つめて始まりました。サクエベース。こんばんは。こんばんは。ギターボーカル松尾陽です。よろしくお願いします。いや。ドラム鈴木亮です。いやいや。ボーカルコーラスグッサンです。いやいや。サクエベース高松です。しまった、面白い自己紹介待ってるよって言われちゃってる。うわあ。それはまたね。初っ端だからいいじゃないですか。初っ端はしっかり行きましょうよ。まあ お楽しみにね。今後ね。そうですね。はいはい。ということで。そういうことで、うん、残酷なやつ ね、 そうですね、やりましたね。ゲリオンのやつでしたね。ゲリオンっていう、そこで区切る人初めて聞いたよ今。、うん、なぜ、はいはい、
オープニングがこれなのかっていうやつですけども、はいはい、そうね、コロナの影響で今あれですよ、いろいろ無料公開とかあるじゃないですか、うん、いろんなアーティストがライブ映像をタダで、はいはい、今までのやつ全部見えますとかはあるんですけど、それと一緒でエヴァンゲリオンも今新劇場版が YouTube で、あのジョーとハとキューが YouTube で全て無料で見れるっていうすごい、キャンペーンがやってまして、いいね、それを見て、あ、じゃあ今日はせっかくだから、うん、残酷なゲリオンをしておこうかと。ももさんが残酷大好きだって。おお、それ違う残酷じゃない？残酷大好き。残酷大好き。そういう。そうそう。ということは、はい。ゲリオンつながりで。ゲリオンつながり行った方がいいんじゃないですか？ちょっとこれ心配だけどね、ちょっと大丈夫か？大丈夫大丈夫。よろしい。清さん、お久しぶりです。え、お疲れ様です。あ、本当だ、お久しぶりです。そうそう。めっちゃ心配なんだけど、グッさんもチューニング中でしたからね、今チューニングしなきゃ、これよくダメだったら途中から取ら任せろ。ああ、心配だ。ちょっとこれあれかな、はい、グッさんカメラもその USB から行ってみようかな。いいっすよ、このままでもどっちでも。ちょっとじゃあ入れてみますね、うん、切り替わりの途中で入ると。そんなんあったんすか、そもそも。あ、これか。いや、こっちこっち。違ったわ。全然真逆。あ、これライトか。超恥ずかしいじゃん。そっか。ちょっとじゃあ、今日とりあえず一回実験的に入れてみましょうか。はい、はい、では、行きましょう。はい、はい、私を求める抱きしめてた運命の花束季節に咲くまるで儚い花鮮やかな姿で私に帰りなさい生まれる前にあなたが過ごした大地へとこの手に帰りなさい巡り会うため奇跡は
愛はただ闇の底に消える。それでも限りある永遠を探して私に帰りなさい。記憶をたどり優しさと夢の源へ。あなたも帰りなさい。愛し合う帰っていいですか、もうちょっと。いきなりね、だいぶ今高かったね。だいぶね、喉を飛んでいきそうだったよ。でもね、バチコリ出てましたよ、ちゃんと。よかった K ね。おお、バチコリ K ね。俺だけは今日せっかく始まる前にやる曲決めたんだから一回合わせとけばよかった、うん、確かに。もうそう、もう僕これ多分2下げぐらいしないとちょうどよくないかいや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 、どんどん行こうぜ、行こうぜ。さあこんな感じで、なんか元気なくなっちゃったわ。なんでそんなこと言うの。元気出していこうぜ、ブシロード。ブシロード、ターン的には高松さんですかね。そうですね、そうですね、パッパッと進んだもんで。ああ、そういうこと。これあれじゃないですか、30分でもう1曲いけ、全然いける、全然いける。13分、何しよう。あのさ、はい、お昨日、おとといの反省を踏まえると、はいはいはい、もうこのタイミングで今日なの日やっちゃえばいいんじゃないの。あ、そうそうそうそ う, そ う, そ う, そう、先にやっとけばそれに繋がる後でいろいろ出てくるわけです。そうですね。なので、早いですけど今日はなの日コーナー、やったやった、嬉しい嬉しいわ。今日は25日。あ、すげえ短い、本日10月25日土曜日、めぐちゃん誕生日ね。あ、そうじゃん。あ、そうね、昨日祝いましたけどね。おめでとうございました。おめでとうございます。本日なんとめぐちゃんの誕生日が何の日かというと、はい、ベベス歩道橋の日。イエーイ歩道橋の日。歩道橋ってでも歌詞に入ってるの多そうですね。あー、なるほどね。歩道橋ね、歩道橋、ぐっさんも思い入れあるしな。何、歩道橋に。あるわあるわちょっと歌詞入ってないけどいいかなそうそう、1963年大阪駅前に日本初の横断歩道橋が設置された日だそうです。大阪が初なんですね。すごい ね大阪駅前、歩道橋、はいはい、あ、いや歩道橋たまに登りたくなるでしょ。登りたくなる、登りたくなる、なんないですか、あの歩道橋に上がりたくなんないですか。飛び降りたくなる、登りたくなるっていうとなんかこういうあ、いやいやいやなんかね、感傷に浸れるいい場所ですよね。たまにね、ほんとアルコール入ってると飛び降りたくなっちゃうからね。気をつけてください。うん、気をつけた方がいい。実際それでどのぐらい、僕ですか、重症がね、何週間。僕全治2ヶ月。2ヶ月、そうそう、2週間2週間2週間足引きずってましたね。2週間、そうですね、歩道橋から飛び降りたんです。あ、ゆかりさん、こんばんは。こんばんは、ね、そう。じゃあ、あ、ちなみに今日が誕生日の有名人の、あ、そこね、タレント小田恵里奈さん。小田恵里ね、知らないけど知ってんの、ほんと知らないでしょ。絶対わかんないでしょ。次、女優山崎健人ひろなさん、女優って、ほうほうほう、ここもわかんないな。
案外知らないね。最後が放送作家 の鈴木おさむさん。おお、鈴尾さん、あの森三中の黒沢さんのあれですね。そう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 、黒沢さんじゃないでしょ、大島さんでしょ。大島さんか、うん、の旦那さんと。あ、ちなみに今日あれらしいですよ、2003年六本木ヒルズオープン。あ、何、92年尾崎豊さん死去。おお、今日命日ってことはそれはやんないといけないんじゃない。やんないといけないじゃん。なるほど。あ、尾崎やろう、尾崎やろう、また会う日までにしようかな。いや、それ違う尾崎やないかい。ちょっとむっちゃわからんかった。すいません。清彦の方ね。ああ、そういうことか。ポケモンセンターもオープンらしい。すげえ。これ、あのメンマちゃん情報ですね。メグちゃん情報です、ね、おお。僕尾崎だったらフォゲットミノット聞きたいな。あ、そうか、そうだな、高松さんだったら違うな。何、ダンスホールは？あ、それやる？ダンスホール聞きたいですね。なんか前やってましたね。僕じゃないよ、誰か。誰かやってた。尾崎すごい上手な人がやってましたよね。誰かやってたな。まああの営業してた時にね。いた。あれ3月とかですよ多分、うん。ダンスホール皆さん知ってるのかな？尾崎があのレベル入る前にオーディションで披露した曲ですからね。あ、そうなんだ。そうですよ。16の頃。それそっか、16なんだね。で当時あった事件をモチーフにしてて。あ、そうなんだ。そうです、そうです。へぇ、うん、僕はその時代生まれてないですけど、言ってみればそのダンスホール、まあ、クラブみたいなところが流行ってて、うん、そこで起きちゃったちょっと悲しい事件を元にと。へぇ、そうなんだ。切ない曲ですね。でもなんか事件を元に曲を作るって結構危ない橋じゃないですか。まあね、一歩間違えれば、ね、そうそう、ちょっとそうだね、不謹慎感みたいな、そうなっちゃう可能性、そういう話になりかねないですからね。なんか東日本大震災の時もサザンの津波があってあってましたし、ね、うん、そんなの完全に不可抗力だけですよ。そうですね。だってね、でもそこも含めてこれ歌詞に尾崎の愛が入ってますよね。俺の、ね、胸で眠るがいいっていう。なるほど、ね、あれは僕は尾崎目線かなと思いますね。じゃあそれ行ってみますか。やりましょう。ダンスホールを。
腰寄ったお前は考え込んでいた夢見る娘ってどこだよ。お前はずっと踊ったね。始めたのはほんの些細なことなの。彼がイカれていたし、でも本当はあたいの性分ね。学校はやめたわ、今は働いているわ。長いスカート引きずってた、のんびり気分じゃないわね。少し酔ったみたいね、喋りすぎてしまったわ。けど金が全てじゃないなんて綺麗には言えないわ。くどき文句を忘れちまって、今夜も探しに行くのかい。寂しい影落としながら悪せくする毎日に疲れたんだ。お前は孤独なダンサー。尾崎豊のダンスホール、いい曲ですね。本当にいい曲ですね、これ、うん、必殺技出たの皆さん気づきました、ね、気づいちゃいました出たあれ、その時カメラ映ってなかったのちょうど歌詞もその後の歌詞が落としそううわ、やられた落としながら出ましたね、今日も結構早い時間で。そうですね、うん、気が緩みましたね。スティック落とすっていう決めてきましたね、うん、いやこれ本当に名曲だと思いません、うん、ただ僕初めて聞いた時、あの値ぐれ始めたのはって、そんなこと歌詞で言うんだみたいな。あー、まあそういうのもあるのか。セリフ口調じゃないですか、はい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 、映画っぽいですよね。そうですね、でもすごいなんか情景が浮かびやすい綺麗な曲だなってそうですね、またその言葉の使い方も時代感出てますもんね。そうですね、今値っていう女の子いないから、いないっすねで、あの尾崎豊ってさだまさしさんにすごい影響されてて、すごい好きで、だからちょっとそんな感じもするんですよね、はいはいはい、歌詞とかに3番まであったりしてね。うん、いいんだよな、うん、これ俺もう泣いちゃうんだよ家で聴いてるとめっちゃいい曲じゃない。いや、いい曲だよね。歌詞ずっと見ちゃった、なんかそうすごいいいんだよね、うん、みんな聴いてね、ダンスホール。いい、ダンスホールってタイトル聞くと今の年代だったら多分楽しい曲になっちゃう。そう、ポップなね感じにね。だけどこれは違うしね、思うけどね、本当にすごい、うん、尾崎いいな。そう、いいなって思ったんだよ、確か3月に来た人がやっててさ。だって昨夜の口説き文句も忘れちまって、今夜も探しに行くのかいの切なさやばない、ね、そうですね。あ、結局またね、やっぱ流行ってるし、だしやなんかあるじゃないですか、そういうやめれないことみたいな、そんな感じ。ああ、でもこれもなんかあれだな、その今の年になって見てみると青春だなって気がしますけどね。ああ、うんうん、こういう感じってのもいい。
切ねえな。いや元気出していきましょうよ。そうね、初めからちょっと暗くなっちゃったじゃん、なんか。あでも今日尾崎さんのそうですね、そうですね、命日ということで、命日なんで、まあこれね、ちゃんと、うん、はい、いいですね、こういうのも。そっか、次は回ったんですけど、お時間どうなったんですか。そうだね、4分だから4分じゃあ次の枠で歌いましょう、ね、そうだね、考えながらいきましょうか。うぐっさん、繋いでてくれ。あ、なに、松尾が探してる間、あ、花摘みに行く、花摘みに行くのみんな好きだな、結構。まあ生理現象ですか。お、なんかドラムの音変えようとしてる。ああ、いつも僕40番使ってる。いやいや、いっちゃった。また落とした。練習で落とすのやめて、ちょっと面白いから。1か40が普通の、40は若干調整したつもりなんですよ。いや、あ、じゃあそのモードに入ってるのかも。まあ、あの使いやすいようにやってもらえば。はい、奈々くんもうこれ一枠目で2回やったってことは、これラップ刻んでいくと多分10回ぐらいいくぞ。いや、ちょっと今のは脳幹にしてくださいよ。脳幹ね、じゃあ1回でね、とりあえず。あのやたら早い曲か、うん、今みたいにちょっとゆったりしたテンポだと脱力すぎて、そっかそっか、すぐ過ぎちゃうんですよ。なるほどなるほど。そっか、引っかかるとかじゃなくて普通に手からスルッといっちゃうんですよね。昨日のあれはどこに行ってしまったんだ。昨日結局ゼロだったんだけど。ゼロでしたね。あれすごかったね、そういえばね。すごかったねって言われるようになっちゃったね、ゼロ回だと。え、そうそう、でしかもなんかさ、うん、ウォールデンタイムライブはすごく良くなかったですか。良かったよ、なんかもうすげえ。ウェイってなった、そう、後半のテンションでわーっていきましたもんね。そうですね、あの知りうる限り全てのビートを使って、すげえ力込めていろんなパターン入れてきてた。そうそうです。かっこよかったね。よかった。あそこ落としてほしかったよね。ね、落とさねえんだわ、ね、こいつ。どっちに行くか悩んだんだよね。あの、あ、映えのために落とす可能性あるなとか。そんなことはしたことないぞ。あ、さ、もう最後の最後だったからあんま考えてないんじゃない。そうだから、お、うん、ガチなやつ来てるって。ガチなやつ来てる、テンション上がっちゃうよね、こっちも。落とすことがあるなら上にすっぽ抜けることもないの。あります。ありました、ありましたよね。それでくるくるくるパッて取れたらかっこいい。くるくるくるポトってなりました。ポトってポン。それで言うと、スネアのダメにうまく当てて、うん、パンってこうやって上げてくるんですよ。あ、もう、あ、そういうテクニック技があるんですよ。へぇ、すごく難しいもんでしょうね、それは。初めは別にこっちに飛んでくるんで、目が危ないんですよね。しかも電子ドラムじゃ絶対無理ですね、それ。生の。いや、いきますよ、いけるの。はい、あの、スネアの皮の針でくるんって回すってことですか。でもこれも液状抵抗あるんで。あ、そっかそっか。はい、まあ、飛び方は違うけど。そうです、そうです、癖さえつかめば。まあ、僕はできませんけどね。そのうちもでそれ全部でこう跳ねさせながら、あ、ジャグリングみたいな、ジャグリングみたいな音が。じゃ あ、 あのコロナ明けるまでにはそれを習得してもらう。うわ、マジっすか。そうです、レベル高いな。スティック回しやりたいですね。さあさあ、で次の枠ですよね。次の枠ですね。あ、もうあと1分だから、あの曲をこれやろうかな。何やんの？これキングヌーのティーンエイジャーフォーエバーやろうか。ティーンエイジャーフォーエバー。マジか。難しい、難しいかな。確実にスティックがね、五六本飛んでいくと思う。五六本もなくね。五六本ね。五六本ね。五六本ギヒルズですか、ね。五六本ギヒルズ。ああ繋がってんじゃん。しゃ。やっぱ先にやっといてよかったね。そうですね。そうですね。そうそう。尾崎なんか、尾崎なんかワンチャンやる可能性ありましたからね。そうだね、尾崎率。ね